午後になって雨も降ってきました。気温の高さと雨で雪解けが一層進み、道路には大きな水たまりもできています。今日の道内は道南を中心にプラスの気温となり、函館では午後5時半までに最高気温 6.6 度を観測し、傘を差して歩く人の姿も見られました。水が含んでるので、またそれもまた逆で歩ける。帯広市内では昼過ぎから雪が降り始めました。十勝地方では明日の明け方にかけて大雪に警戒が必要です。一方、大雪の影響が続いているのが滝川市です。住宅街ではご覧のように私の身長170センチを超える雪山が積み上げられていて、あちらのバス停も埋まってしまっています。大雪で道幅が狭くなった影響で、19日から2つの路線でバスの運休が続いています。いつも使う人だったら大変じゃない？ねえ、タクシーで帰ります。滝川市の12月の降雪量は平年の228センチと比べ、今年はすでに265センチに。滝川市ではバス路線や生活道路の道幅を広げる除雪を進めていて、例年1月に開始する排雪作業を来週から一部の幹線道路で前倒しして行う予定です。北国の生活に大きな役割を果たす除雪機。しかし除雪機に巻き込まれるなどの死亡事故が毎年発生していて、使用する際には注意が必要です。これは事故の再現映像です。足を滑らせて一瞬で除雪機に巻き込まれてしまいました。このような事故を防ぐため、除雪機にはハンドルから手を離すと自動的に回転部と走行が停止する機能がついています。しかし寒い中ハンドルを握り続けるのは疲れるなどの理由で安全機能を解除するなどして事故に至るケースも多いといいます。NITEによると2021年度までの10年間で除雪機による負傷事故は36件発生していて、そのうち除雪機の下敷きになるなどして死亡した事故は25件に上ります。また事故原因の分類では調査中を除くとおよそ9割が除雪機の誤使用や不注意による事故となっています。これから除雪機を使用する頻度が高くなってくるということが考えられますので、使用する際にはですね、そういったまずこうレッドマンクラッチなど安全装置を無効化するということはまずやめていただくようにお願いいたします。そして安全装置を正しく使用するというところご注意いただきたいと思います。明日の道内も大雪や暴風雪に警戒が続く見込みで、雨や湿った雪による落雪にも注意が必要です。